あらみなさんこんにちは、えずひこです。それでは今回なんですけども、延長決定、LINE Pay 300億円キャンペーン続く、1000円もらえてない方はまずは本人確認からということで、今回は LINE Pay のキャンペーンが延長されるということだったので、そちらについてお伝えしていこうかなと思います。ということで、まずはこちらのツイートを見てください。こちらはLINE Pay のツイッターの公式アカウントなんですけども、まあ読み上げさせていただくと、10日間で約200億円相当が送付されましたが、300億円到達しませんでした。システム障害もごめんなさい。なので、残り約100億円相当が送付されるまで延長しますということで、まだもらってない方には、LINE から1000円相当プレゼントする企画もぜひ本人確認して1000円相当をゲットしてくださいということですね。なのでまだ期限っていうのは決まってないんですけども、この100億円がなくなるまでまあ終わるっていうような感じになるみたいですね。そしてツイートにも続きがありまして、また現在本人確認の処理にお時間をいただいております。ご迷惑をおかけして申し訳ございませんが、順次対応しておりますので今しばらくお待ちください。お急ぎの場合は銀行連携していただくとすぐに本人確認が可能です。本人確認を申請済みの方もお急ぎの場合は銀行連携していただけると幸いですということですね。まあということなので、以前僕の動画でも紹介した自撮りをして行う本人確認よりかは銀行口座と連携した方が LINE Pay がすぐに使えるということなので、まあ僕自身も LINE Pay は銀行口座と連携して本人確認を終わってますので、まだね本人確認中の方もぜひもう銀行連携をした方が多分早いのかなとは思います。あと僕の動画では紹介はしてなかったんですが、 LINE Pay ではこちらのキャンペーンもやっています。100万円100万円分チャレンジ、抽選で10名に LINE Pay ボーナスが最大100万円分当たるということですね。読み上げさせていただくと、300億円祭開催記念ということで、キャンペーン期間中合計10人に送ってツイートすれば、抽選で10名様に LINE Pay ボーナス100万円をプレゼント。そして応募方法は LINE Pay ボーナスを合計10人以上に送る。そしてこの公式アカウントをフォローして下のボタンから報告ツイートということで、まあ無理して10人に送る必要はないんですけども、もしこの条件をクリアしたなら、もしくはクリアできそうだなっていう方がいれば、まあ応募してみるのもいいのかなと思います。ということで今回の動画いかがだったでしょうか。300億円のキャンペーンも延長されるということだったので、一応下の概要欄の方にも300億円のキャンペーンの詳細についてですとか、あとは LINE Pay の本人確認の方法など載せてますので、またキャンペーンまだ始めてない方という方がいればぜひ確認してみてください。ということで、この動画がいいなと思ったらチャンネル登録、グッドボタン、あと Twitter もしてますので Twitter のフォローなどしていただくと嬉しいです。ということで本日はご視聴どうもありがとうございました。